Welcome back to Gospel and Honey's Ukulele Safari 2008. We are on the way to Nagano, where T's guitar is, and we're gonna meet Sumaki-chan and Giro-Giro. And Max is driving our car for us. It's gonna be really exciting. Isn't it, Bosco? Road trip. Woohoo! Yatsugatake, which have a 2,890 something meter. It's beautiful day! はい、なんで申し訳ないんですけど、あと1時間。Welcome back to Bosco and Honey's Ukulele Safari 2008.Now we are in T's guitar in Nagano. This is Mr. Takahashi. こんにちは。はい、こんにちは。初めまして。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。これが今見せてもらってたんですけど、あの大会で優勝したやつなんですね。はい、そうですね。2007年に、ハワイのウクレレエキシビション。この木って何の木なんですか？日本の土地の木っていう、木なんですけど、すごく大きくなる木なんですけどもね。で、普通土地の木はこういう黒い模様は入らないんですけども、はい、そのバクテリアが木に入って、はい、こう独特の模様を本当に偶然にこういうのができるんですけど、ジャパニーズネイティブツリー、really、very beautiful line、gorgeous、スポルテッド。このデザインはどこから？これはそうですね、あの楽器作ってる時にそのハワイの展示会に持ってくんで、あの自分とこのウクレレが一緒にこのエアプレイに乗ってハワイに行けるといいなと思ってあの入れましたね。そうですね。ベストイショー。日本だとあのアパートでね、あの夜中に練習するのは難しいで、おお、ね、あのソリッドウクレレ、まあ、サイレントウクレレとかも言ってますけども、まあ、家で練習するのに小さい音であの練習できるようにと思って、あのボディが空洞じゃないソリッドのものを作りました。ピックアップが入ってるので、アンプにつなぐとちゃんと音も出ますんで、あのステージとかでも使えると思います。700 to 800 bucks.But like that simple one would be for people, and everyone saying it's too cheap. 今週末、明日、楽器店に発送して、今週末から売り出すところです。はいはい、あのインターネットでも買えるようになるんですか？大丈夫です。はい、買えます。本当ですか？はい。で、ここのカッターウェイの部分とかはどんな感じで生まれたんですか？あ、そうですね。あの、こういうハイポジションを弾くのに手がこう当たっちゃうんで、あのこのカットしてあるとこうスムーズに。上の方まで引けます、ね、うん、いくらぐらいの予定なんですか？4万5千円。4万5千円、はい、安い、すごいあったかい音しますね。いや、入ってないです、完全にパッシブですね。宣伝してください。なんと4万5千円、今回の今ならもう一本。さあ、今のうちだけですよ。電話番号はこちらになります。エレキンギターの感じ、この辺が少し中が眠ってあって、な少し軽くなってるけど、基本的にはソリッドですね。ベーシックリソリッド。ティーズギターさんはあのいつから始まったん、会社なんですか？ですか、ですね、もう23年くらい前に僕一人であのギターの修理とかを始めまして、はいはい、それからちょっとずつ作るようになってきました、で最初はエレキギターだけずっとやってたんですけども、はい、10年くらい前にウクレレも作り始めましたね。はいはいはい、
それから今は従業員何人くらいの？今はですね、全員で14人います。14人、はい、おー、でかいですね。そうですね、ちょっとずつ増えてきましたけど、すごい、でも一番最初は一人で始めたんですよね。そうです、はい、一人で寂しくやってました。わー、すごい、やっぱり腕がいいから今半分はエレキギターで、半分はアコースティックギターとウクレレを作ってます。